どうもはずむです。本日はおすすめの白シャツについてご紹介していきたいと思います。はい、ということで本日ご紹介するのはオアスローのボタンダウンシャツになります。こちら2005年にスタートした日本のブランドで、主にワークウェアをベースにしたベーシックなアイテムを展開しています。特に定番でリリースされているデニム105と107は男女問わず幅広い層から支持されている人気のアイテムになります。今回はおすすめの白シャツということでこちらのボタンダウンシャツをご紹介します。ボタンダウンシャツっていうとオックスフォードとかブロードの生地のものを使用したものが一般的かなと思うんですけど、こちらのオアスローはワークシャツに使われるようなシャンブレー生地を使用しています。こちら糸から厳選して作られた 4.5 オンスのオアスローオリジナルのシャンブレー生地なんですけども、オックスフォードとブロードの本当に中間のようなちょうどいい厚さなので、しっかりとしていながらも軽く涼しい着心地なんです。襟は大きめのボタンダウンでトラットな印象です。シルエットは細身で着丈は気持ち短めの作りになっています。以前質問コーナーの動画で白シャツはブルックスブラザーズと無印のものを着てるって言ったと思うんですけど、ブルックスだとインしないで着るにはちょっと着丈が長すぎて少しだらしなく見えるし、逆に無印だとインして着るには着丈が少し短すぎてすぐペロンって出てきちゃうっていう悩みがあったんですよ。だけどこれは本当に着丈が絶妙な長さなので、どんな着方でもバッチリ決まるんです。もともとシワ感を出すためにこのような状態でお店に納品されるんですが、もちろんアイロンをかければシワ感のない状態で着ることもできるので、ちょっとシワ感とかある服が苦手だよっていう方でも全然大丈夫です。僕はシワを気にせずガンガン着れるような白シャツを探していたので、アイロンをかけずにこの独特の雰囲気を楽しみたいと思います。こちらお値段は 15,800 円になります。シャツにしては少し高いんですけども、オールシーズン使えるかなり万能なアイテムだと思いますので、白シャツを探していたという方はぜひチェックしてみてください。はい、ということで本日はオアスローのボタンダウンシャツについてご紹介いたしました。少しでも参考になりましたらぜひ高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いします。 Twitter、Instagram もやっておりますので、そちらもぜひフォローお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。